用意させていただいています。はい、題してパピュンに聞きたい12のこと。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、こちらの企画ではですね、結成20周年、メジャーデビュー15周年を迎え、今後さらなる飛躍を期待されるパフュームの皆さんが今何に興味を持ってどんなことを考えていらっしゃるのかお伺いしていきます。はい、一瞬だけ英語で訳させてください、ごめんなさい。 So ladies and gentlemen, boys and girls, we'll be asking the members of Perfume what's on their mind at the moment over 12 questions basically. Let's go for it then. 参りましょう。はい、お題は全部で12問あります。かしゆかさん、あーちゃんさん、のっちさんの順番で4問ずつ答えていただきます。回答は出題されてから5秒以内に答えてください。5秒しかありません。はい、はい、それでは早速始めていきたいと思います。はいはい、まずはかしゆかさんから参りましょうかね。はい、OK、 パフィーに聞きたい10位のことスタートです。まず1問目、かしゆかさんが幸せを感じる瞬間は？パフュームでいるとき、パフォーマンスをしているとき。うん、はい、では2問目、かしゆかさんが今一番ハマっていることは？動画を見ること。さあ3問目、かしゆかさんがこれまでで一番怒ったことは？怒ったこと？ミキサーが壊れちゃったとき。はい、そして4問目、かしゆかさんが人生の最後に食べたいものは？お餅。いただきました。終了。見事5秒以内に全て突っ込みどころがいっぱいあるな。一つだけどれが気になりました。どうしましょうかね。あの、ミキさんが壊れた時ってこれ結構ミキさん、ミキさん、ミキさんって誰、ミキさんって誰、ミキさんって誰、どれからミキサー置いとくか、どうしようか。これはじゃあミキサーぶっ壊れた時ちょっとお話伺ってよろしいですか。考えたんですけど、怒ったことってそんなにないなと思って。全くイメージないです。自分でこうスムージーを作ろうとして、はい、固形のものをこうビーンってミキサーかけてたんですよ。はいはいはい、そしたら結構序盤の段階でミキサーが壊れちゃって、半分塊半分液体みたいな状態になって、どうしようみたいな、なった時はうわーってちょっとイライラしました。でもそういう時も心拍数が30か31ぐらいまで上がるんですよ、ね。そんなもないですか。ギリギリ生きてる感じ。下がりすぎじゃないですか。もうちょっと高いと思う。怒る印象とか皆さんありますよ、柏さんとか。はい、いやもう心拍数の話が今ちょっともう引いちゃって全然答えられない。すみません。めちゃくちゃボケるんですね。ごめんなさい。どうでもいいこと、ごめんなさい。時間がないのにね。ごめんなさい。世の中パフュームのファンの皆さん、本当ごめんなさい。本当ごめんなさい。次行きますよ。はい。はい、参りましょうか。あーちゃんさんへの出題です。それではスタート。あーちゃんさんがファンだったアイドルは？スピードさん。あーちゃんさんが死ぬまでにやってみたいことは？懸垂。懸垂。あーちゃんさんがついやってしまう癖は？いやこれ本当に思い当たらないんですけども、なんか集中したらベロを噛むんだって。あーちゃんさんの子供の頃の夢は？スーパーモデル。いただきました。いやースーパーモデルの話も聞きたいけど、ね、やっぱりちょっと三原ちゃんベロを噛むお話をちょっと伺ってみましょうかね。そこですか。はい、うん、違う、懸垂もかなり気になります。じゃあいいよ、懸垂で。懸垂でもいいですか。うん、はい、懸垂は嵐の桜井翔さんが、はい、もうめちゃくちゃ懸垂バリバリにやるんですよ、あの爽やかな風を吹かせながら、はい、風を吹かせながら、あれ見た時は本当にかっこいいって思って、私もやれるようになりたいです。うん、死ぬまでに。死ぬまでに。やってみたことありますか。ね、あります。ありますか。やったこと全然いかないですよね、あれ。全然いかないです。全然上がんないんですよね、あれ。うん、やっぱ女だって思いました。じゃあ三原ちゃん女じゃないっていうことですか。いや私もできないです。あ、そうなんですか。バキバキウーマンのくせに。そうなんですよ。ヘルシーな体だから、ヘルシーなお体をお持ちの三原さんですよね。ありがとうございます。ね、それ例えば牽制って時に、じゃあ他のメンバーのお二方はですね、サポートに入ったりとかそういうことはないですかね。なんか両サイドにこうやってサポートするとか。やれたって言うの。夢は叶えてあげたいんでね。ね、なんか見てみたいですけどね。そうですね、はい、いつか見られることを楽しみにしております。わかりました。では続いて参りましょうか。のっちさんへの、出題になりますけれども、それではスタートです。のっちさんが今転職するとしたら？スポティファイジャパン株式会社さんですかね。のっちさんが毎日欠かさずやっていることは？
誰もいない部屋に大きな声で挨拶をする。のっちさんが尊敬するアーティストは椎名林檎さんです。のっちさんは犬派猫派？犬派猫派どっちも。ありがとうございます。どっちもありがとうございます。みはらちゃん決めてください。どこ行きましょうか。はい、ちょっとこののっちさんが毎日欠かさずやっていることは、欠かさずやっていること気になりましたね。さん、はい、挨拶をするんですよ。 お部屋に向かって。どんな風に？ただいま帰ったよ。ただいま帰ったよって。あ、おはよう。誰もいないご自身の家っていうことですよね。うん、そうです。だから自分を鼓舞する気持ちも込めて、はい、元気に挨拶をします。あ、自分に対してなんですね。そうですね、誰もいないんで。そうですよね、はい、そこに大量の植物があって、植物に対してって挨拶こそいるわけではない。あ、わけではないです。はい、元気な挨拶で自分も元気になろうと。あ、でもいいですね。真似できる方法ですね。うん、どうですか、お二人聞いて。え、ちょっと怖いな。え、猫に言ったんじゃないんじゃん。猫、あ、そう、猫飼ってるんですけど、はいはいはい、猫も聞いてるとは思います。ね、多分聞いてると思う。はい、うん、それって例えばその自分家だけなんですか。例えば今日 の楽屋に入った時にもおはようとか、それはない。そうですね、挨拶は、はい、人のいる部屋に対しては人に対して挨拶をするんで。あ、はい、どうですか、なんかやっぱり心安定します。自律神経とかもいい感じに、副交感と交感神経のバランスが整ってるんじゃないかなと思いますね。皆さん気になってると思うよ。いや、そんな理由ないのよ、はい、ありがとうございます。真似してみたいと思います。ということで、以上パフュームに聞きたい12のことでした。ありがとうございます。ありがとうございます。ではまだまだお話を伺いたいところなんですが、はい、そろそろライブのスタンバイを、はい、これで